匹目。大丈夫。2匹目。雨がすごいんだね。冷たいね。3匹目。いいよ、やんなくて。やっぱりお願い。帽子邪魔。
今。いるんです。これ取った。6匹目。7匹目。元気がいいね。元気いいね。うん。これ8匹目か。9匹目。黒いね。広いね。うん。まだ誰も知ってないね。10匹目か。11匹目。あっという間。よしよしよし。12匹目。結構落ちた。あれ外れちゃったね。いるよ。いるの。結構重い。重い。重い結構重い。これ13か。大丈夫
何？重い。重い。何この重さ。重すぎ。でかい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 。お、でかいでかいでかい。大きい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 。いいよ。イルカ。まだいる。あ、取れた。取れた。手がもうすぐなくなります。はい、どうぞ。今すぐ釣れちゃうんだけどね。
あと30分。まだ半分だよ。だいぶ慣れてきたね。ほら、もうちょっと1個入れ物いるかもね。もうちょっと入れ物いる？なんか、重くてさ、ちゃんと分からないかも。あ、重すぎて？うん。入れ物分ける？こっちにする？切れた。切れた？切れた？すごい跳ねてる。うんうん。引っ張られてる、引っ張られてる。すごい引っ張ってる。何？魚の種類違う？本当。うん、3日連続楽しいね。いいね。
プレス。見えない見えない見えない。ちょっと両方やんないで同時に。はい、あとは見てください。泳いでく泳いでく泳いでく。あれどこどこどこ。あ、よいしょ。すごいね、飛んでるね。針取れた？逃げるんじゃないよ。逃げた。針が引っかかってる？ちょっとあ、入れちゃった。針が取れちゃった？切れたし。切れたの？切れた絡まり。絡まり切れた。あと14分だけど帰る？帰ろうか。帰る？結構もう釣ったもんね。あ、帰るってか、お昼ご飯にする？それは嫌だ。あ、それは嫌だ。帰る。帰る。回して20キロ。はい、戻して戻して。持てる？持てないでしょ。